現在プレイステーション5の争奪戦が繰り広げられています。私もその争奪戦に参加、早々とヨドバシから敗北を告げられました。でも大丈夫、まだ他にある。私は欲しいものは全て今まで手にしてきた。今回は私がどのようにプレイステーション5を発売日に手にすることができるのか、その作戦をお話したいと思います。今回の動画は私の記録用でもあります。ヨドバシでくじけた方はぜひ参考にしてみてください。いや、それだけじゃなく、まだ予約ができてない方、ぜひ参考にしてみてください。皆さんご機嫌いかがですか。ダンディ M チャンネルの M です。今回の動画は予約がもうすぐ終わるところもあるので、急いで動画をアップしないといけないと思い、話中心になってしまうかもしれません。今回はプレイステーション5、私が撮っている方法、戦略をお話したいと思います。まず先ほど言ったようにヨドバシカメラ抽選がありました。当選確率の倍率は通常版で約50倍、デジタルエディションは約90倍、そのように聞いてます。すごい人気。ヨドバシカメラで今まで買い物をした人に限っての抽選で、この倍率、抽選を応募する時のネットの混み具合でもう無理だと最初から感じてました。ヨドバシの抽選が落ちた、これは想定内です。私が他に予約しているところをご紹介しましょう。まずヤマダウェブコム、これ申し込みはもう終了されてます。発表は9月の30日。ここは条件もなく予約を受け付けてたので、おそらくもっと倍率は高いんじゃないでしょうか。私の申し込んでいるところで次に発表があるとすると、このヤマダウェブコムなんですが、おそらくダメでしょう。ここも想定済みです。ここからが私が期待しているところ。一つは光 TV ショッピング、ここは9月の30日まで申し込みができます。発表も10月の5日。私は光 TV 契約者、光 TV 契約者に優遇するのは当たり前でしょう。しかも私が申し込んだのは本体だけじゃない、本体とヘッドセットが一緒になってるやつ、合計購入金額は7万円以上。このセットでの注文は倍率は低いはずだ。また今まで光 TV ショッピングを使ったこともある。どうせ販売するんだったら実績のあるところがいいですよね。安心ですよね、光 TV さん、よろしくお願いいたします。続いて期待しているところ、ソニーストア。こちらも第1弾はソニーストアで買い物した人に限定されてますが、私6年前ぐらいにバイを買ってました。今使っているのはヒューレットパッカードのスペクトルなんですが、その前はソニーのバイオのノート。まず条件を満たしただけでもホッとしてます。おそらく倍率は低いんじゃないでしょうか。ソニーストアで買い物しているのは生粋のソニーファン、その人たちを大切にするはずです。これ第1弾の締め切りが28日、発表日は定かになってません。第1次で落ちた人も第2次というのがあるみたいですが、それは発売日から後になってじゃないと商品が来ないと、そんな感じみたいです。私の本命はこの2つなんですが、他にも予約しているところがあります。一つはゲオ、ここはアプリからの申し込みで競争率も高いと思いますが、申し込み内容を見てみると商品を受け取る店舗が選択できるようになってました。おそらくある程度不公平がないように平等に置かれるはずです。私が選んだ店舗はそんなに人口が多くないところにある店舗で、可能性はあるんじゃないでしょうか。また私は実はゲオの株を持ってます。ゲオの株主なんです。なんで持ってるかというと、ゲオのレンタルをするときに株を持ってれば株主優待で金額が半額になります。それが目的で持ってるんですが、ゲオさん株主を大切にしないといけないでしょう。本当の株主優待を期待してますよ。こちらのゲオも締め切りは9月の30日まで、いつ発表されるかは不明です。そして最後に申し込みをしているところ、それはツタヤ。ツタヤは時間に行って申し込みをしないといけません。人口があまり過密してないところのツタヤを選んで申し込みました。おそらくツタヤは店舗ごとに抽選をするのだと思います。当選したら電話する、そういう感じでした。またツタヤにはデジタルエディションはないということでした。私は通常版を買ってプレステ4のやつもまだやりたいので、全然それで OK です。あとはツタヤの店長とコネがあればなんとかというとこなんですが、残念ながらコネはありませんでした。今から作っても間に合うかもしれませんけど、
いざという時には飲みに誘いたいと思います。絶対断れると思いますけど、ツタヤの場合は抽選というだけで締め切りとか発表日とかは分かりません。店舗ごとなので予約する店舗を増やしてもいいかもしれない。そこは状況を見て対応したいと思います。またツタヤでは全然宣伝してなかった。プレステ5の予約受付なんて文字は店舗に一つも書いてなかったです。つまり詳しく調べてる人じゃないと知らない。私も店員さんに聞いて初めて予約の手続きをしたんです。確保してる台数が少ないかもっていうのはありますが、今となっては結構穴場かもしれません。ツタヤの会員になってることなんて条件もない。予約してる数が少ないなと思われてる方はぜひ店舗を回って予約をしてみてください。あなたが私の地域でないことを祈るばかりです。競争率上がってしまいますからね。そんな感じでプレステ5を発売日当日に手に入れるために、私の場合はチャンスはあと5回、他のところは条件とかいろいろ合わず申し込みができませんでした。今までそこの会員で買った実績がある方に限りなんて結構ハードルが高いですよね。私は抽選の申し込みを結構できてる方じゃないんでしょうか。あとは私の運、持ってるか持ってないか、私は自分自身を信じます。人はなかなか手に入らないものこそ欲しくなる。そうそう、転売からは買いませんよ。 Amazon で売られてると思って間違えて約40万ぐらいの転売されてるやつをポッチリしそうになりました。そのページにはキャンセル不可なんて文字もあり、危ないところでした。これ桁を間違えてポッチった人いるんじゃないですかね。だとしたらひどい話です。皆さんは私のようにこのぐらい予約をしてるでしょうか。さあ、こんな状態で私がプレステ5を手に入れられるかどうか、結果を知るためにはチャンネル登録するのが一番手っ取り早いです。ぜひチャンネル登録を今のうちにやっておいてください。このチャンネルは通常は私が気になったこと、気になるもの、こだわったものなどを紹介してます。今回こだわったのはプレステ5を販売当日日に手に入れられるかどうか、結果が楽しみです。今回短い動画になってしまいましたが、プレステ5が欲しい方ぜひ参考にしていただければなと思います。また他の方法があった場合はこっそり教えてください。よろしくお願いします。それでは今回この辺でごきげんよう。Thank you.